一人で降りてみたい気がしてた。名前で呼べそうな秋古した靴からは忘れかけた歌が聞ける。振り返ると何もない空なのに、僕だけが難しくて、もしもここで君に会わないでいたなら、心まで乾いたろう。涙を集めてきたハンカチに、迷路の地図ばかりを書いてきた。それぞれに過ごしたわずかな物語にはなくせない場面も見てた。何もかもがため息をつくときに、優しさを逃がしている。諦めれば泣かなくて済むだろうけど、微笑みも消えるはず。遠く二人見えないほど離れて、あの夏に生まれてきた。君の髪が綺麗な秘密を教えて、しなやかなささやきで、瞳に風が吹いてその時に、誰にも叶えられる夢がある。